ペドラフィータドセブレーロは、スペイン、ガリシア州、ルーゴ県の自治体。コマルカドスアンカーレスに属する。ガリシア統計局によれば2012年の人口は1199人。地名のセブレーロは、エキスフェロスに由来するという説が、最も受け入れられているが、今なお議論がある。住民故障は、シーブリラゴ、A。カスティーリア語表記は、ピエドラフィタデルシーブレロ。 ガリシア語話者の自治体人口に占める割合は99.02%。ペドラフィータドセブレーロは、ルーゴ県の南東部に位置し、コマルカドスアンカーレスに属する。北は、アスノガイス、南は、ホルゴソドコーレル、西は、サモスとト,トリアカステーラの各自治体と隣接、東は、カスティーリアイレオン州のレオン県と接している。自治体中心地区は、 ペドラフィータドセブレイロ教区のペドラフィータドセブレイロ地区。ペドラフィータドセブレイロは、ベセレアー司法管轄区に属す。住民は12の教区の53のに居住する。自治体市長は、ガリシア社会党のホセルイス・ラポーソ・マグダレーナ。自治体表議員は、ガリシア社会党7、ガリシア国民党2となっている。ペドラフィータドセブレイロは12の教区に分けられる。太字は、 自治体中心地区のある教区、ありがとうございます。